それでは今日もやっていきまくる、音遊び、地下設備。原点回帰って書いてあったね。何このキャラ？キモいんですけど、私も知らないけど、そういう言い方はこのキャラが好きな人に失礼なんだぜ。Pスイッチが切れるタイミングに合わせてあっちに飛び移ればいいだけだよね。あれ？音が消えちゃったよ。音遊びの効果音を上書きすることで、Pスイッチが切れる音がわからなくなるんだな。これ結構難しいんじゃない？え？そうでもないよ。今までたくさんマリオメーカーやってきてるからね。もう、体が Pスイッチのタイミングを覚えてしまってるんだよな。モックモフでおなじみの、モフさんのPスイッチ使ったコースもクリアしてるしね。あ、撮影してなかったのがもったいなかったよね。はい、ここも難なくクリア。お、今度は急に作り棒を使ったギミックのエリアになったんだぜ。音遊びの効果音はそこら中で聞こえるから、基本は変わってないみたいだけどね。作り棒。ふっふっふ、なんだよ気持ち悪いな。なんとでも言ってください。臭い、それはやめて、まあそれは置いておいて、私が今ふっふっふって言ったわけは、近いうちに皆様にお伝えできると思うので、もう少しだけお待ちくださいね。また七光との対戦だね。ちょっと最近目立ちすぎだなこいつ。瞬殺して、身の程を思い知らせてやります。珍しく本当に瞬殺できたな。ゴール見えたね。それでは華麗にてっぺんに捕まってゴール、は、できませんでしたごめんちゃい。この条件でできないとか、さすが霊夢だな。ありがとう。だから褒めてねー。ヨウム、このコースはどうだった？ある程度慣れた人なら簡単だけど、最初のとこは初心者の人にはかなり難しそうだったね。それでは、いいねして次のコースをやっていくる。上がヤッシ。タイトル見た感じだと、ルートが何通りかあるっぽいね。で、お前はどうせ簡単な上を行くんだろ？それなんだけど、このコースかなり短かったから、とりあえず、上中下全部やっていくると思います。あ、本当だかなり短かったね。ちなみに今のが真ん中だよ。じゃあ、次は一番上ルートやってみるんだぜ。一番難しい下ルートは最後に取っておきます。ではいいねしておいて、スタートからやり直します。スターは念のため取っておいた方がいいな。スピンジャンプでもいいのかもしれないけど、この方が楽だからね。クローは勝手でもしろとは一体何だったのか。私は楽していきたいでござる。これで一番上もクリアだな。正直真ん中の方が簡単だった気もするけどね。確かに私もそんな感じがしたな。それでは最後、一番下のルートに挑戦してみます。落ちた後どうなってるかわからないから怖いね。奈落になってたな。こっちはスターはないんだね。代わりにノコノコがいるけど、そいつ何かに使えそうか？キノコがあったね。なるほど、この先はパタパタを踏みながら渡っていくのか。これもしかしたらチビマリオのままの方が良かったかも。大きいとこういうのはやっぱりやりにくいよね。さっきは失敗しちゃったけど、全容もつかめたしこれで決めちゃいます。フラグにならないといいけどな。パタパタのエリアは、ゆっくりしてるとタイミングがずれてきちゃうから、勢いに乗ったまま一気に進んじゃった方がいいよ。天井が低いところを抜ければ、もうこっちのものだね。マリサ、このコースはどうだった？下は少し難しかったけど、全体的にテンポよく進んでいけたから気持ちよく遊べたんだぜ。次回は、あなたのコースにくるくるくる。